どうもエクスプローラーの皆さん、今回から、ついにアゼオス原生林探索、要するに、地獄の幕開け、動画時間が短く見えますが、撮影時間は普段より長いパターン。それが一番腹立つよね。腹立つの感情で合ってるのか？出かける前に、作物植えておいたら、2箇所、金色になってるね。ここから金の植物が取れる、バフの量が上がったりして、役立つな。ってことで、原生林にやってきた、思ったんだけど、もはやこれさ、目的のアイテム見つかるまでコアキーパー一時休止する？普段の感覚で言えば、次が17日、それまでに見つかるかってことだよな。見つかる気がしないってのと普通に別のゲームしたい。3日間全力でやれば集まりそうだが、あとはアークもテラリアも録画ないし、録画ストック終わりすぎてる。マジで、貯めたい気はあるけど、ガチで本当に、やる気でない。動画投稿者引退案件だろ。原生林探索、最も面倒なこと、カビバイオーム、壁壊せはするけど、それでもかなり時間かかる。迂回しても掘っても、時間かかるよな。絶妙に微妙なバイオームって感じ、敵も強くて、対処しづらいし、こないだの探索でレベルマックスになったペットに任す。永遠にペット頼みのチャンネル。というかむしろ、ペット最強すぎる。余裕で700ダメとか出すからね。プレイヤーじゃ簡単に出せない数値。あとはスーパーダイジェスト、掘り続けてるだけで、何も変化なし。左下、赤と白の床が見えるが、ゴーカート場、サーキット的な、ここにゴーカートが何個か湧く。そのまんま、乗って使える移動手段だな。ただし性能は微妙なやつ。まあ、自然は気候性能だとやばいしな。ただこれを売ると、金策に結構なるらしい。どちらかというとそれ目的。ちょっと試しに、乗ってみるが、走った方がギリ早いかもしれない。安全性の考えられたゴーカート。お子さんでも安心して、だな。まあでも、使えないことはない。一応一個は、残しておこうか。今後ギリ役に立つかもだしな。とりあえず一旦、世界の端まで左に掘る。そしたら最新バイオーム。3ヶ月ぐらい前か、実装された水晶地帯。難易度的には、一番上。原生林に沈没海、砂漠に生成される。まあ、左に掘り続けるのが目標。左にこれがあるなら、仕方ないよね。仕方ない。仕方ないのか？鉱石も拾ってもどうせ精錬できない。一応場所だけ覚えておく。ギリギリ水晶壁じゃないとこ。世界の端まで、左に掘り進める。アゼオス原生林は、無限生成面。世界の端なんて概念なかった。危うく無限に掘り続けるとこだった。無限に掘ってれば、いつか見つかる。実質無限に掘れば OK 的な。当たるまで引けばガチャは確定理論。うわぁ、一番嫌いな敵来た。水晶地帯に湧く、ムカデ的な敵、壁を貫通して、襲ってくるんだぜ。本当にこいつ、大嫌い。壁貫通が、マジで卑怯。あとは主に見た目がキモい。個人的には校舎の方がでかい。ふぅ、とりあえずなんとか撃破。待って水晶地帯の武器落ちた。今ゲットしたら、確実に OP 感が。落ちた武器が、跳ね返り手裏剣。あいえいえ、忍者なんで？ドロップ率は 7.5%。結構高めなドロップ武器にょんね。壁に跳ね返る、とかの武器じゃなくて、投げたら無に跳ね返って飛び続ける。射程が5マスだとすれば、投げたとこからその5マスの間を行ったり来たりする感じだな。ただし、敵とか壁に当たると跳ね返らない。右クリックで一応、敵貫通効果はあるぽい。それなら敵貫通して跳ね返る。そしてまた水晶地帯で、またムカで。手裏剣ドロップしたからもう湧かなくていいよ。自分が見たので消していいですよ的な。これ、その場で何回も反射するから、めっちゃ多段ヒットして超強い。ボス戦で禁止した方がいい説ある。悪いのはすべて、あのムカデです。ただあのムカデ、もう一個面倒な点、縄張りから一生出ようとしない点、一定の範囲以上の外、行かない。逆にそれはそれで戦いづらいんだよな。まあ逃げれなくなるよりはマシだけど、あ、この辺のデカカタツムリは有効生物、セメントを自動生産してくれる。この世界のマイマイだった可能性。さっき出てきたやつ、どこ行った？出てこい、正々堂々戦え。やばい出てくる、こっちこんなキモい。言ってることがわからなすぎる。この虫に対して、この手裏剣、出ちゃいけないダメージ出てるけど、一瞬で2000ダメぐらい入ってそうだな。え、もうこの武器だけでいいじゃん。現時点における最強武器だろこれ。現時点どころか最後まで多分最強。沈没界の素材で、最強の弓作れるけど、もはやそれより強い説ある。多段ヒットが、マジでえげつなさすぎるな。ただし2匹目は効いてないわ。アゼオスの原生林だと、地形的に、あの虫の凶悪度がかなり増してる。こっち側、壁貫通手段がほぼないのに、あいつら貫通してくるのマジでずる。それで、ウィキをざっと見た感じだと、コアからアゼオスの召喚場所の間、コアからアゼオスまでが600マスだな。その600マス以内に、あることが多いとか、って見て探したけど一切見つからなかったわ。まあ結局、ランダム生成だからな。ってなるともう、ブラマイしか手段がない。適当に上下に、掘りまくりましょう。もしくはもう、
相当強い手裏剣あるから、いっそ最強剣諦めて進めるか、防具とか強化した方が、楽ではある。でも今後のボス戦で、最強剣使いたい。そうやって考えると、微妙。まあさすがに、2、3パート後回しにした。そろそろ本格的に探しておきたいよな。沈没界の最強弓に始まりの砂漠の最強防具。あの辺は確か、座標がキモい。お前また壁越しに来たろ。壁越しに来る現象。公式曰く、フェロモンの痕跡を追いかけてきてるらしいにゃん。そういう仕様ってことだな。2シリーズ目にして知る、衝撃の事実。そして正面がカビ敵だらけの状況。またしても背後から来たるケイブリン。しよう。ならまあ仕方ないよな。ただこのまま、探すのを上げ続けても、ダイジェストの上で短い動画になっちゃう。それこそ、今回がいい例だな。だから一旦休憩。リスポーンした場所のベッドに、挟まれてその場でリスキルされた。ベッドに殺されるコアキーパー？最強剣素材、見つかるまで休止で。まあ可能なだけ早く、見つけるぜ。あとは運ゲー、祈っててくれみんな。それではご視聴ありがとうございました。